写真を拡大。 W 杯で鮮烈なゴールを生み出したサッカー日本代表の乾隆史、30歳が、7月20日放送のダウンタウンナー、フジテレビ系に出演。普段語られることのない、本音の発言が飛び出した。ダウンタウンの松本人志、54歳。から、代表選手の中で、一番エロいのは、と質問されると、乾は、岡崎、慎二、と回答。昨日、うちの嫁と、岡崎の、家族で夜飯食ってたら、岡崎がいきなり、乾の妻に、胸大きくなったよねって言ったんですよ、と暴露。松本は大笑いしながら、絶対言ったらあかんやつ。ましてや人の奥さんに、と突っ込んだ。また好きなタレントとして小島瑠璃子、24歳、の名が出ると、この日同席してい。た峯岸みなみ、25歳、が、この番組、こじるり出ることあるじゃないですか。だから、すみません、と恐縮。乾は峯岸に対して、いえいえ、峯岸さんも可愛いですよ。ただ、坊主のイメージが強すぎて、と発言。やる好きだという乾にとって峯岸は好きな芸能人で38位と語ったが、自身の妻の順位は、300位、とボケて、ダウンタウン、浜田雅俊からしばかれた。最後に、辛口で知られるサッカー評論家、セルジオ・エチゴに対して、めっちゃ嫌いです。いや、ほんと俺あの人ダメなんですよね。でも、いつか言いたいと思ってたんですよ、と直球で感想を述べると、松本から、やったー。とガッツポーズが出るなど大きな笑いをとっていた。ツイッターなどのネットでは、セルジオ・エチゴ嫌い、と言い放った、素晴らしい WWW、サッカーファンもセルジオ・エチゴを好きな人は、かなり少数派だと思う、崎岡ひどい W セクハラ、峯岸みなみ38位は意外と高い気がする、といった反応が寄せられている。